なぜピアノの先生でも月賞7桁を達成できるのか。3つあります。1つ目は時給を上げる高単価商品を作るということ。そもそも価格が安すぎる、価格が低くすぎるという先生は、価格の見直しをしてください。2つ目は収入の柱をいくつか作るということ。レッスンだけが収入源になってませんか？いくつか収入の柱を立てることを考えてください。3つ目は先生の先生ポジションの商品を作るということです。ご自身ができること他にもたくさんあるはずです。この3つのことをするためには何が一番必要か、ご自身のお仕事をオンライン化していくということです。